株式会社 AI が提供するデモ音声です。写真拡大、未来のエースに初戦を任せた。株式会社 AI によるデモ音声です。ヤクルトは CS ファイナルステージ第1戦の先発を2年目の奥川恭伸投手20に託す。これはデモ音声です。高津慎吾監督52はたくさん理由があって、彼の今後のことであったり、来年以降のことであったり、今の状態であったり、すべてを考えた中での彼を先発させることを決めましたと説明した。株式会社 AI によるデモ音声です。期待する投球としては、自分の投球をすることが第一。株式会社 AI によるデモ音声です。それをしていれば、結果はプレーボールから3時間後に必ず出るわけですから。これはデモ音声です。いい結果が出てるとは思っていますとも話した。これはデモ音声です。奥川は2年目の今季18試合に先発して、9勝4敗、防御率 3.26 だった。株式会社 AI によるデモ音声です。巨人戦には2戦2勝、防御率 2.77 と好相性。これはデモ音声です。指名を受けた奥川はクライマックス初戦の大切な試合で先発ということで、チームに勢いがつくような投球を心がけたいと思いますと意気込んだ。これはデモ音声です。シーズン終盤には54回3分の1連続無四球をマークするなど、制球力抜群の安定感でチームのラストスパートに大貢献するなど急成長。これはデモ音声です。その勢いのままポストシーズンに突入したいところで、2年前のドラフトで奥川を1位指名しながら9時で外した巨人にとっては厄介な相手となりそうです。